そして目標大塚は願ったり叶ったり、地元高気合は6番の山城に、熊本の島田はこの難関追走で、レースは打賞の周回1センター。定石通り後攻め、2番の大塚から縦1列を崩し、このレース本命9番佐々木雄一を抑え込みますが、若干突っ張る構えから9番佐々木雄一が下がります。現地で先頭2番の大塚。中段は7番の広川。引いた9番佐々木は後方の7番手。さあ最終回に入り、徐々にペースを上げていく2番の大塚明。予想通りこのレースは大塚の主導権。中段広川。そして後手となった佐々木がまくれるか。さあまずは4番手先まくり。7番の広川康明が大塚の逃げを一気にまくり切る。さらには後方から9番の佐々木もまくりで迫ってくるぞ。混戦となった4角。7番の広川の先まくりは、さらには外を伸びたのは9番の佐々木も。まずは7番の広川康明。